競輪ファンの皆様こんばんは。ミッドナイト競輪、競輪アプリウィンチケット杯2日目のアベマ湘南バンクです。今日はガールズが予選に、現役は準決勝を中心に行われます。ミッドナイトの熱戦をどうぞ最終レースまでお楽しみください。競争は第1レース、ガールズ予選2位です。距離はバンク4周1625メートルです。それでは対戦メンバーを内から順を追ってご紹介いたします。1番埼玉飯田風音、2番長崎高尾君香、3番地元ホームバンク佐藤明子、4番沖縄比嘉麻里央、5番地元神奈川高木優馬、6番岩手高木佳穂、7番群馬神沢明菜、以上のメンバーによる対戦です。今日も気温は初日と同じ G28度スタートです。湿度は 85%、 風は南東の風 0.5 メートル、バック追い風ですが風は微風です。競争にはほとんど影響はなさそうです。先頭の荻野悟る選手が務めます。発送いたします。発送準備整いました。7名です。先頭員荻野悟選手、今3コーナーから2センターです。構えての号令かかりまして、体制は完了しました。後方になりました。第1レース、ガールズ予選2がスタートです。1番飯田風音が上がります。続いて2番高尾君香、3番が佐藤明香、外から7番神沢明菜が上がっていきましたが一旦下がっていきます。4番比嘉麻里央がいて、6番高木佳穂、一番後ろは5番高木優馬です。2コーナーからバックストレッチ、誘導を追いかける1番飯田風音。初日はよもやのまくり発でした。平塚のように軽いバンクよりも重いバンクの方が好きですと前傾日に話してはいましたが、ここは3月に優勝しています飯田風音。今日はしっかりと持ち味を出して人気に応えたいところ。2番手2番高尾君香、昨日はしっかりと流れを見極めながらバックで仕掛ける畠山翡翠の後ろに絞って追い込んでいます。3番車スタートは1個3番手にいます。1走目は尾崎睦美との長い踏み合いや見応えありました。調子も良さそうです。4番手4番沖縄比嘉麻里央、昨日は前を取った競争。5番手から6番車は岩手の高木佳穂、初日はバックで尾崎睦美にうまく飛びついていきました。その後ろには5番車高木優馬がいます。初日は畠山翡翠が流したところを一気に叩いてバックを取っています。一番後ろは7番車群馬神沢明菜、しっかりと今日も前に食い下がっていきたいところ。今打掌周回に入りました。まだ動きはなく、先頭1番埼玉飯田風音、2番手2番長崎の高尾君香、続いてホームの3番佐藤明子、ここから動いたのは5番高木優馬。高木優馬が上がっていきます。2コーナーから今バックストレッチです。ジャンが鳴るところで先行体制に持ち込みました。5番高木優馬、2番手に1番飯田風音です。2番高尾君香がいて、3番佐藤明子は現在4番手、後ろの動きはまだなく、5番の高木優馬後ろを警戒しながら流したところで3番佐藤明子が行きました。ホームで叩いて3番佐藤愛子先頭に立って1コーナーです。2番手4番比嘉麻里央、2番手3番手に6番高木佳穂、そして注目1番飯田風音は現在5番手から2コーナーでまくっていく体勢。さあまだ前が遠いが、1番飯田風音現在まだ4番手、3コーナーが2センター、3番佐藤愛子をかわしていくのか、4番比嘉麻里央まだ3番佐藤愛子粘る。大外から1番の飯田風音が突っ込んできた。外から1番飯田風音が伸びてきます。飯田風音先頭ゴール。1番2番です。1番2番4番あたり、1レースガールズ予選競争の2、今日はしっかりとまくりを決めました飯田風音です。高尾君香が飯田風音を追いかけての1番2番、まだ確定ではありません。1番2番4番あたりに見えましたが、審判の判定は異常なしです。リプレイをご覧ください。飯田風音、2番高尾君香、3着4番比嘉麻里央です。スーパースローをご覧ください。今日はまくり切りました飯田風音です。1番2番そして4番比嘉麻里央です。この後の正式決定までお待ちください。1レースの模様でした。
第一レースガールズ予選競争の2走目ご覧いただきました。伊沢選手の表情もご覧いただいています。レースいかがでしたか？そうですね、あのホームのところちょっと3番4番とこう内から外からといって、ね、ちょっと後ろになってあれって思ったんですけど、うん、しっかり伊沢選手最終的には飲み込んで1着取ってくれましたね、はい、まくりが決まったように見えました。状態的にはどうでしょうか、この2走目走ってみて。そうです、今日のを見ると修正効いたかなとは思うんですけど ね、うん、では放送が入ります。決定、1着1番2着2番3着4番平塚競輪1レースの払い戻し金額をお知らせいたします。シャバン電商複式1番2番180円シャバン電商単式1番2番200円3連勝複式1番2番4番350円3連勝単式1番2番4番760円ワイド1番2番120円1番4番160円2番4番360円以上でございます。続いては第2レースです。1番車の尾崎睦美選手、人気が集まりました。昨日も地元での1着となりました。締め切り直前、1番2番という組み合わせが 1.9 倍、1番3番が 2.6 倍、1番4番で 6.5 倍の人気と、いずれも尾崎選手から人気が集まっています。第2レースガールズ予選競争の2走目、ここからは実況でご覧ください。競争の発走でございます。ナイト競輪、競輪アプリウィンチケット杯2日目のアベマ湘南バックです。競争は第2レースを迎えています。競争種目はガールズ予選の2です。距離はバンク4周1625メートルです。それでは対戦メンバーを内から順を追ってご紹介いたします。1番地元ホームバンク尾崎睦美、2番北海道畠山翡翠、3番長野黒河内由美、4番福岡枝光美奈、5番埼玉黒沢ゆめき、6番千葉浦部香織、7番選手は欠場です。このレースは6名の対戦となります。先頭犬は中西司選手が務めます。風向きは南東から東に変わって 0.5 メートル微風です。2コーナーから4コーナーに向かっての風向きです。さあ尾崎睦美登場です。ここも圧倒的な支持を集めました。1番車尾崎睦美、絶対に負けない強い気持ちで挑むホームバンクのシリーズです。真ん中2番畠山翡翠、1走目は飯田風音の仕掛けに合わせていきました。3番黒河内由美、初日は尾崎睦美の後ろにいたんですが飛びつかれています。先頭員中西司選手、今3コーナーからスタートしています。発走準備整って前傾線に移ります。構えての号令かかりました。2レースは6名の対戦。号砲になりました。第2レースガールズ予選2がスタートしました。2番畠山翡翠が上がっていきます。2番手から上昇、1番尾崎睦美、3番は黒河内由美、4番枝光美奈が外から上がっていきます。5番が黒沢由美希、1番後ろは6番浦部香織です。2コーナーからバックストレッチ、2番畠山翡翠が誘導に追いつきます。1走目は飯田風音の仕掛けに合わせながらまくり切りました。スケールの大きな選手です、畠山翡翠。2番手に1番尾崎睦美がいます。1走目は佐藤明子と同時スパートの踏み合いを制しています。3番手3番長野黒河内由美、初日もこの尾崎睦美の後ろに精進に絞っていました。
4番手5番車埼玉黒沢ゆめきです。1走目しっかりと前に食らいついていました。そして育成6番千葉の浦部香織、一番後ろには4番車福岡枝光美奈です。1走目は前々に攻める競争をしていました4番福岡枝光美奈です。2周回目のバックストレッチです。2番車北海道畠山翡翠が先頭です。2番手1番尾崎睦美、3番黒河内由美、5番が黒沢ゆめき、6番浦部香織、最後尾4番枝光美奈、この体勢で打賞周回に入っていきます。まだ動きはありません。2番北海道畠山翡翠が先頭です。2番手1番尾崎睦美、打賞周回の第2コーナー、ここで4番枝光美奈が一番後ろから動きを見せました。4番車枝光美奈がアウトコースから上がっていきます。今ジャンが鳴りました。2番車畠山翡翠が先頭、枝光美奈は3番手で止まっています。4コーナー回っています。1番の尾崎光がいや車間を切りながら、2番の畠山翡翠がまだ流しています。残り1周を切るところでペースを上げました。2番畠山翡翠、2番手1番尾崎光、3番手平走、3番黒河内由美、外に4番枝光美奈、2コーナーからバックストレッチで2コーナーまくり、1番の尾崎睦美、番手まくり、2番畠山翡翠も抵抗する、畠山翡翠も粘る、3コーナーにセンターに行く、2番車畠山翡翠、外に1番の尾崎睦美、この両者並んだまま第4コーナー回った、畠山翡翠が粘る、外から1番の尾崎睦美伸びました。1番3番です。2レースガールズ予選の2、畠山翡翠も抵抗したんですが、尾崎睦美がしっかりと踏み切って伸びています。審判の判定は異常なしです。畠山翡翠も見せ場を作りました。リプレイゴール戦場をご覧ください。2着3番黒河内由美です。今日はしっかりと食い下がっていきました。スーパースローゴール戦場です。1番3番3着2番畠山翡翠です。この後の正式決定までお待ちください。2レースの模様でした。第2レースガールズ予選競争の2走目ご覧いただきました。レースいかがでしたか？そうですね、尾崎選手、うん、連勝で勝つには勝ったんですけど、はい、思ったよりも尾崎選手本人も思ったと思うんですけど、ちょっと前出たんですけど、畠山選手まだ内から盛り返してましたもんね。相当前線しましたよね、畠山選手ね。並走の時間もありましたけれども、尾崎選手が1着でゴール戦は通過していました。決定放送まではお待ちください。バンク内では3レースの選手紹介行われています。では放送です。決定1着1番2着3番3着2番平塚競輪2レースの払い戻し金額をお知らせいたします。シャバン連勝複式1番3番250円、シャバン連勝単式1番3番260円、3連勝複式1番2番3番160円、3連勝単式1番3番2番450円、ワイド1番3番120円、1番2番100円、2番3番160円。以上でございます。投票を締め切りました。ということで、朝日選手今第2位手を当てているような仕草されていますけれども、西田さん10倍を切るところ6点も今あるような状況なんですね。16というところが 3.7 倍で一番人気となりました。朝日選手の前を回るのが6番車の水谷翔吾選手です。中部3人の先頭を任されています。あとは2番車の白石選手、5番の田中選手からもラインができていきます。第3レースは A 級の一般競争が行われます。もうしっかりカメラ目線いただきました。ありがとうございます。有馬選手ですね。ここからは実況でご覧ください。先頭固定4周競争の発走でございます。隣
ナイト競輪、競輪アプリウィチケット杯2日目のアベマ湘南バックです。競争は第3レースを迎えています。競争種目は A 級一般競争、距離はバンク4周1625メートルです。それでは対戦メンバーをうちから順を追ってご紹介いたします。1番愛知朝日勇、2番福島白石大輔、3番奈良有馬雄二、4番富山大庭正則、5番福井田中俊光、6番愛知水谷昌司、7番千葉鶴岡義行。以上のメンバーによる対戦です。3分戦となりましたが、徹底先行タイプは不在のこのレースです。誰が先行するレースとなるんでしょうか。内枠の3人です。本命は1番車朝日勇、水谷昌司マークの競争、白石大輔は自分で前でやります。3番有馬雄二は田中俊光マークの競争となっています。発走準備整いました。7名です。発走いたします。構えての号令です。体制完了です。号砲になりました。第3レース A 級一般競争スタートです。有馬雄二が全力で前を取りに行きましたが、内からは1番朝日勇がいますが、ここは3番有馬雄二、内から1番朝日勇、2人並んでいます。そして5番は田中俊光、2番白石大輔、7番鶴岡義行、4番大庭正則、最後尾6番水谷昌司です。ここで3番の有馬雄二下がりました。誘導員の後ろは1番の朝日勇です。4番富山大庭正則と6番愛知水谷昌司が上がってまいりました。前段が中部勢となります。中部勢1番前は6番水谷昌司が行きます。予選は赤番で兵庫勢を切って千葉勢の後ろを狙うようなレースをしていた6番車水谷昌司、1番車朝日勇、2番手4番富山大庭正則、中部ライン6番1番4番、4番手に5番福井の田中俊光。昨日はマークの競争でしたが、今日は前でやります。田中俊光先行は5月の和歌山予選で先行して2着に粘ってレースがあります。マーク3番奈良の有馬雄二、5番3番近畿勢、2番福島白石大輔は6番手です。自力は7月の玉の2日目で幕を決めたレースがありました。後ろは7番千葉の鶴岡義行、マーク2番7番、この2社が抑えに行きます。打掌周回に入ってここは中部トリオ下がりました。中部勢下がったところで5番の田中俊光抑えます。3番手ロサイル、5番田中俊光、2コーナーからバックストレッチ、ここで2番白石大輔がスローダウンです。後ろは7番鶴岡義行です。ジャンが鳴って残り1周半、3番手並走状態、田中俊光が6番の水谷昌司を抑えて2センターから今4コーナーを回ります。2番白石大輔かなり流しています。3番手外並走まだ仕掛けず、5番の田中俊光インコースをついて6番の水谷昌司が2番手の内まで上がりました。ここで7番鶴岡義行をどかしにかかる6番の水谷昌司、2番白石大輔がそのまま逃げていきます。どかして6番水谷昌司に2番手奪いました。3番手1番朝日勇です。最終3コーナーがリセンター、2番白石大輔が先行です。2番手6番水谷昌司、3番手1番の朝日勇です。かわしていく6番の水谷昌司ですが、粘る2番白石大輔ですが、捉えた6番車水谷昌司、6番2番です。第3レース A 級一般競争、6番2番1番あたりです。審判なんては異常なしです。白石大輔が先行しました。その後ろを狙って奪った6番水谷昌司、追い込んでいます。スーパースローをご覧ください。6番2番3着1番朝日勇が入っている感じです。この後の正式決定までお待ちください。3レースの模様でした。第3レース A 級の一般競争をご覧いただきました。まずは田中選手が水谷選手の外にかぶさるような感じになりました。そうですね、外ヘッドで我慢してそのままっていう、もうちょっと引き伸ばしたかったんでしょうけど、はい、ですね、ちょっと切って泳がされて逃がされるのが嫌だったんですかね。そのまま中断でっていうところで、最終的には水谷選手がうち番手まで行って取り切ってっていう、はい、
って勝負のレースになると思ったんですけどね。そうでした。さばきのレースになりましたね。そうですね。では放送が入ります。決定。1着6番、2着2番、3着1番。平塚競輪サンレースの払い戻し金額をお知らせいたします。車番伝承複式2番6番1680円、車番伝承単式6番2番4870円、三連勝複式1番2番6番500円、三連勝単式6番2番1番9450円、ワイド2番6番370円、1番6番170円、1番2番150円。以上でございます。柴田選手と松田選手の組み合わせ、1番2番で 2.3 倍、2番1番が 3.4 倍の人気となりました。柴田選手ちょっとね、昨日は番手粘られるような競り負けてというところもありましたけれども。そうですね、もう不完全燃焼ですからね。ちょっと今日こそはのお前強いですね。はい、今日は人気に押されています。第4レース A 級の一般競争です。ここからは実況でご覧ください。 A 級一般先頭固定4周競争の発走でございます。競輪アプリウィンチケット杯2日目のアベマ湘南バンクです。競争は第4レースを迎えています。競争種目は A 級一般競争、距離はバンク4周1625メートルです。それでは対戦メンバーを内から順を追ってご紹介いたします。1番地元ホームバンク柴田浩一郎、2番静岡増田俊明、3番愛知小川大地、4番岐阜板橋慎二、5番群馬斉藤正弘、6番地元神奈川大西健二、7番群馬中川拓也。以上のメンバーによる対戦です。気温が28度、湿度は高めの 85% のコンディションです。バクネ風は微風です。1枠の3人です。柴田浩一郎は今日は増田俊明マークの競争となります。人気に押されました。3番小川大地、今日ラインの前で戦います。中川拓也も自力を持っています。発走準備整いました。7名です。発走いたします。前傾勢に移ります。体制完了しました。号砲になりました。第4レース A 級一般競争スタートです。1番柴田浩一郎、そして外から増田俊明、難関勢前を取っていきます。3番小川大地は3番手から、続いて4番板橋慎二、6番小西健二が外から上がります。群馬勢が後ろ攻め、7番中川拓也と6番いや5番の斉藤正弘です。第3コーナーです。先頭2番静岡増田俊明です。自在戦法、予選は出番がありませんでした増田俊明。マークは1番ホームの柴田浩一郎。予選は望月優生の後ろだったんですが、小笹隼人に狙われてしまったレースでした。増田俊明とは5月の川崎の予選でこの増田のかましに乗って1着になっています柴田浩一郎です。3番手固めて6番大西健二です。難関勢は2番、1番、6番です。3番愛知小川大地が4番手から、後ろには4番岐阜の板橋慎二、中部コンビが3番4番です。群馬勢が6番手7番手7番群馬中川拓也、予選は6番手で動きませんでした。後ろは5番車斉藤松弘、群馬コンビ7番5番、この群馬勢が動きます。2周回目の第4コーナー回っていきます。群馬の2人が上がっていきます。2番増田俊明が先頭、難関勢を抑えに行く群馬コンビ、今赤番を通過。増田俊明はここは下げました。
群馬勢前を切って、中部勢は動かず、2コーナーからバックストレッチ、3番手に2番増田俊明です。後ろを警戒したところで中部勢がジャンで抑えていきます。3コーナーから2センター、前段は群馬コンビです。3番小川大地が外から追い上げて、3番手2番の増田俊明を抑えました。増田俊明が3番手で、ここは小川大地が決めにかかる。下がった2番、ここは増田俊明、1番の柴田浩一郎切り替えて4番手、2コーナーからバックストレッチ、群馬勢が逃げています。7番5番です。3番小川大地が3番手キープ、1番柴田浩一郎切り替えて4番手、今度はここから2番の増田俊明、増田俊明が自力で仕掛ける、しかし止まっています。さあ4コーナー丸、柴田浩一郎はこじ開けて直線伸びきれるか。5番の斉藤雅弘が追い込みました。5番1番です。4レース A 級一般競争、中川拓也の先行を生かして5番の斉藤雅弘1着ゴール、そして柴田浩一郎2着に突っ込んでいます。5番1番7番あたりです。まだ確定ではありません。柴田浩一郎も増田がファストなって切り替えて、最後はうまく進路を取って突っ込んでいました。まだ確定ではありません。5番1番7番あたりに見えましたが、群馬勢が行きました。中川拓也の先行でした。このレースは審議となるようです。このレースは審議です。リプレイをご覧ください。中川拓也の番手から5番、ただいまのレースは審議いたします。審判放送が今入ったように、このレースは審議となります。スーパースローゴール戦場をご覧ください。5番1番7番そして6番です。この後の審議放送までお待ちください。4レースの模様でした。お知らせします。ただいまより第4コーナー付近の事象について審議いたします。審議対象選手は3番です。審議の結果と決定はしばらくお待ちください。第4レース A 級の一般競争をご覧いただきました。次は第5レース A 級選抜先頭固定4周競争でございます。各選手は出走表通り異常なく出走いたします。なお先頭員は小島歩でございます。第4レース A 級の一般競争をご覧いただきました。なおこの第4レースなんですが審議となっています。第4コーナー付近の事象についての審議、審議対象選手は3番車の小川大地選手との発表がありました。審議の結果と決定につきましては今しばらくお待ちください。さあバンクコンディションが表示されています。9時40分現在のバンクコンディションです。天候は曇り、気温が28度、南の風が 0.5 メートルです。湿度が 85% となっています。こちらもぜひご参考にしてください。では放送が入ります。お待たせしました。ただいまのレースの審議対象選手は3番ですが、3着までには到達しておりません。決定、1着、5番、2着、1番、3着、7番。平塚競輪4レースの払い戻し金額をお知らせいたします。シャバン連勝複式1番5番7890円、シャバン連勝単式5番1番22250円、3連勝複式1番5番7番8010円、3連勝単式5番1番7番103万。ただいまから平塚競輪第4レースの審議 VTR を放映いたします。第3周回第4コーナー付近における3番選手の走行について審議しましたが、
自ら内見線を踏み切り、一方的に内外線間の幅の2倍以上2番選手を応圧したとは認められないため、失格するまでには至りません。バイト競輪、競輪アプリウィンチケット杯2日目のアベマ湘南バンクです。競争は第5レースを迎えています。競争種目は A 級選抜競争、距離はバンク4周1625メートルです。風は南の風となって 0.5 メートルです。1コーナーから3コーナーに向かっての風向きです。それでは対戦メンバーを内から順を追ってご紹介いたします。1番和歌山坂井文人、2番埼玉尾崎雄星、3番静岡柴田隆二、4番千葉中曽直彦、5番滋賀久保田陽介、6番栃木小坂俊之、7番栃木宗影祐希、以上のメンバーによる対戦です。ラインのできる自力タイプは1番坂井文人と2番尾崎雄星です。内枠の3人です。この3人がラインの先頭です。本命は2番車真ん中尾崎雄星、後ろには小坂俊之がつきます。久保田陽介は坂井文人マークの競争です。発送いたします。釜井との号令かかりました。号砲になりました。第5レース A 級選抜競争スタートです。大外7番宗影祐希が前を取っていきました。続いて3番は柴田隆二、1番坂井文人、2番が尾崎雄星、4番中曽直彦、6番小坂俊幸、最後尾5番久保田陽介です。バックストレッチです。7番栃木宗影祐希前を取りまして、ここは関東勢が前攻め、2番埼玉尾崎雄星が上がっていきました。予選は先行しています。今日のマークは6番ベテラン栃木小坂俊幸です。昨日尾崎雄星をマークしていた宗影祐希は今日はライン3番手です。2番6番7番です。2周回目に入っています。4番手に3番静岡柴田隆二です。予選は増田俊明に前を任せたレースでしたが、今日は自分でやるようです。後ろは4番千葉の中曽直彦マークです。昨日は坂木田雄介に乗っての3着です。中曽直彦3番4番難関勢、1番和歌山坂井文人は6番手から動いていきます。昨日はうまく3番手に入ったんですが、東北勢のかましが誤算でした。坂井文人がここは関東勢を抑えます。後ろは5番滋賀の久保田陽介です。1番5番近畿の2人が関東勢を抑えています。4コーナー余ってのホームストレッチです。尾崎雄星引かず誘導に後ろ並走、打掌周回でここは近畿勢が切りました。前に行って2番車尾崎雄星、3番手に行った引いて、この瞬間難関の2人側が追い上げていきます。2コーナーからバックストレッチ、柴田雄二が前を抑えていきます。1番坂井文人が2番手で粘っているのか、ジャンが鳴っています。2センターここで2番の尾崎雄星が仕掛けました。関東勢3社が出ていきます。3番柴田隆二はここは4番手に飛びつきます。残り1周を今切りました。逃げます。2番尾崎雄星です。1番坂井文人が現在6番手に置かれました。2コーナーからバックストレッチ、2番尾崎雄星が飛ばしていきます。後ろは6番の小坂俊之、3番手7番の宗影祐希です。第3コーナーから2センター、関東勢のペースです。先頭2番の尾崎雄星です。番手6番小坂俊之が抜きに行きますが、2番の尾崎雄星踏み直しています。踏み直す尾崎雄星、そのまま押し切りました。2番6番7番あたり、第5レース A 級選抜競争、関東勢上位独占です。審判の判定は異常なしです。リプレイをご覧ください。尾崎雄星しっかりとペースをつかんで、最後踏み直して後ろの小坂俊之を振り切っています。スーパースローをご覧ください。2
2番、6番、3着、7番、宗香が入っています。この後の正式決定までお待ちください。5レースの模様でした。第5レース A 級の選抜競争をご覧いただきました。しっかり尾崎選手が先行していきましたね。そうですね、その成功する前はちょっと包まれそうで、はい、危ないかなと思ってましたけど、うん、出てからはもう本当に、うん、あの持ち味を生かすレースができましたね。しっかり押し切りましたもんね。はい、尾崎選手のペースになりました。酒井選手の動きはいかがでした？今お話もありましたけど。そうですね、またちょっと後ろになったのがちょっと痛かったかなとは思いますね、酒井選手ね。では放送が入ります。決定。1着2番、2着6番、3着7番。平塚競輪5レースの払い戻し金額をお知らせいたします。シャバン連勝複式2番6番330円、シャバン連勝単式2番6番500円、3連勝複式2番6番7番420円、3連勝単式2番6番7番720円、ワイド2番6番170円、2番7番370円、6番7番300円。以上でございます。続いては第6レースです。 A 級の選抜競争、実況でご覧ください。 A 級選抜先頭国の6周競争の発走でございます。競輪アプリウィンチケット杯2日目のアベマ湘南バイクです。競争は第6レースを迎えています。競争種目は A 級選抜競争、距離はバンク4周1625m です。気温は1レースの時間から変わっておりません。28度のままです。湿度が 85% です。それでは対戦メンバーを内から順を追ってご紹介いたします。1番が1、下岡祐希、2番青森佐々木健二、3番宮城鎌田聡、4番千葉赤井岳、5番千葉坂木田雄介、6番石川辻勝、7番埼玉工藤隆雄。以上のメンバーによる対戦です。下岡祐希と坂木田雄介、この2人にラインができる2分戦となりました。第6レースです。本命はこの人、1番車下岡祐希です。予選は突っ張り先行でした。対抗する坂木田雄介、5番車マークは4番赤い額となります。発走いたします。辻勝が下岡祐希マークの競争です。再生完了です。号砲になりました。第6レース A 級選抜競争スタートです。ここは4番赤井岳が行って、内から2番佐々木健二ですが、ここは赤井岳が先頭で誘導に追いついています。1番下岡幸也3番手から、3番が鎌田聡、5番坂木田雄介、6番辻勝、最後尾7番工藤隆雄です。第3コーナーです。4番千葉赤井岳が前を取って、その前に同県千葉5番の坂木田雄介上がっていきます。予選を再選考でしたが、かかる前に後藤祐希に行かれてしまったレースです。千葉勢5番4番です。この千葉勢の後ろに3番宮城の鎌田聡と7番埼玉工藤隆雄がつくようです。5番4番3番7番、2周回目の1コーナー、1番愛知下岡祐希は5番手、愛知の先行タイプ。予選は突っ張り先行で3着でした。後ろは6番車石川の辻勝、下岡幸とは連携相性のいい辻勝です。1番6番西田丹の1番人気がこの2人でした。2番車の青森佐々木健二が中部勢を追走の形、2センターで動く1番下岡幸を抑えに行きます。1番6番中部勢に2番の佐々木健二です。5番の坂木田雄介はここは突っ張る構えですか。打掌周回に入りました。
張る5番の佐々木田祐介、強引に抑えに行く1番下岡由紀、抑えました。5番の坂桁祐介一旦下がります。4番手に引きました。1番6番2番でジャンです。坂桁祐介は4番手に引いて2センター、ここは得意のかましを放っていきます。さあ攻勢をかける5番の坂桁祐介ですが、1番の下岡由紀もぐんぐんとペースを上げる。おっと2番手空いた、空いた2番手に千葉コンビ、5番4番入りました。1番5番4番です。ここで3番の鎌田が佐藤が遅れて4番手ローヤギル、最終バック200メートルを切りました。1番下岡由紀が先頭、2番手3番手は千葉コンビ、5番の坂桁祐介が抜きに行きます。1番下岡由紀も踏ん張っています。さあ直線勝負は5番の坂桁祐介が追い込んで5番4番です。5番4番1番あたり、千葉の2人が下岡由紀を抜き去っています。番手にはまった坂桁祐介、走路は異常なしです。追い込みにかけて直線一気に千葉の2人が抜いていきます。下岡祐紀が粘って3着あたり。スーパースローをご覧ください。坂桁祐介赤い学、千葉の2人でワンツーです。3着1番下岡祐紀です。この後決定までお待ちください。6レースの模様でした。第6レース A 級の選抜競争をご覧いただきました。坂木田選手の表情もご覧いただいています。レースいかがでしたか？そうですね、坂木田選手前取れたんで、はい、突っ張れなかった時どうかなと思いましたけど、うん、もう一回仕掛けた時に番手はまれたん で、 で、ね、ここで展開が良くなりましたね、うん、下岡選手のダッシュが良かったっていう。そうですね、ちょっと振り出しが良かったんで、うん、ちょっと辻選手がちょっと追走しきれなかったというところですね、うんうん。坂木田選手1着となったでしょうか？決定まではお待ちください。5番2着4番3着1番平塚競輪6レースの払い戻し金額をお知らせいたします。シャバン連勝複式4番5番780円。シャバン連勝単式5番4番1370円。3連勝複式1番4番5番1200円。3連勝単式5番4番1番6320円。ワイド4番5番450円。1番5番520円。1番4番550円。以上でございます。ここからは実況でご覧ください。ナイト競輪、競輪アプリウィンチケット杯2日目の雨は湘南バンクです。競争は第7レースを迎えています。競争種目は A 級準決勝、距離はバンク4周1625メートルです。それでは対戦メンバーを内から順を追ってご紹介いたします。1番長野上原龍、2番埼玉小玉雄一、3番なら野口正則、4番なら小笹隼人、5番宮城竹山啓太、6番宮城金子兼久、7番兵庫村上昌磨、以上のメンバーによる対戦です。準決勝第1組です。3分戦です。児玉雄一、竹山啓太、村上昌磨、まだ積極タイプ3人乗りました。本命は1番車湯原龍です。児玉雄一を今日はマークします。昨日はライン3番手を待っ競争でした。児玉雄一も状態を起こします。新鋭村上昌磨7番車です。今日も思い切った競争をしていきますか。発送いたします。竹山啓太もいます。体制完了です。号砲鳴りました。第7レース A 級準決勝スタートです。
さあ1番上原龍、3番野口正則、6番金子兼久が3人同時に飛び出していきましたが、ここは上原龍が前を取るんでしょうか。6番の金子兼久前に入りました。下がって1番上原龍です。3番が野口正則、4番小笹隼人、2番小玉雄一が上がります。5番が竹山啓太、1番後ろから7番村上翔馬です。2センターから4コーナー、先頭6番宮城の金子兼久。昨日は鈴木ひろとのかましに乗って1着でした。そして5番宮城竹山啓太上がってまいりました。予選は先行勝負のレース、5番6番宮城コンビです。2番埼玉小玉雄一は3番手から。昨日の特選競争、小林則之に叩かれてまくりファスでした。昨日ライン3番手を回った1番上原龍、今日小玉雄一の2番手です。2番1番です。関東勢7番兵庫村上翔馬が後ろ攻め、5番手。予選は鋭いかましを打ったんですが、竹山啓太の2番手にはまって、一旦ニュートラルに入って追い込み勝負にかけたレースでした。後ろ4番7の小笹隼人、さあここは7番村上翔馬が動いていきます。合わせて2番の児玉雄一も上昇、5番の竹山啓太は一旦下がりました。打賞周回2コーナー、抑えて村上翔馬、マーク4番小笹隼人、3番手野口正則、ここは近畿勢です。そして流しているところで5番の竹山啓太がジャンで仕掛けます。ジャンでスパートしてくる竹山啓太、宮城コンビ5番6番7番の村上翔馬も合わせていきますが、叩いていく宮城コンビです。7番村上翔馬叩かれました。これで2番の児玉雄一が6番手から動こうとしたんですが、3番の野口正則にさばかれて上原龍が切り替えます。2コーナーからバックストレッチ、4番大笹隼人がまくっていきます。上原龍は現在4番手から5番手あたり、2センターから4コーナー丸、4番大笹隼人まくり切った、後ろ3番野口正則、1番の上原龍が車を外に持ち出しながら直線勝負。4番の小笹さん粘っていますが、外から1番記者上原龍が伸びてきました。7レース A 級準決勝の第1組、上原龍が外から伸びてきました。内に3番野口正則、そして4番小笹隼人、走路は異常なしです。リプレイをご覧ください。進路を外に取りながら直線一気に伸びていきます。1番の上原龍です。スーパースローをご覧ください。ゴール線上接戦模様ですが、わずかに上原龍が体勢有利に見えますが接戦です。この後の正式決定までお待ちください。7レースの模様でした。第7レース A 級の準決勝戦、一組目ご覧いただきました。レースいかがでしたか。そうですね、村上選手先手取ったんですけど、はい、またしても竹山選手が叩くっていう足時計を渡さなかったですね。ねえですね、そこを切り替えて小笹選手自分でまくっていう形になりましたけど、うん、上原選手が切り替えて最後届いたかどうかですね、うん、外伸びて野口選手上原選手が接戦となっています。決定放送まではお待ちください。バンク内では第8レース選手紹介が行われています。準決勝戦の2組目、1番の三好圭一郎選手からご覧のメンバーで争われます。細切れ戦となっていきそうです。ではちょっと並びの確認、ちょっともうそうですね、細切れ戦にはなっていきます。4-1が関東勢、5-2というところが中部近畿勢となっています。決定1着1番、2着3番、3着4番、なお1着は写真を参考に判定しました。平塚競輪7レースの払い戻し金額をお知らせいたします。シャバン連勝複式1番3番2100円、シャバン連勝単式1番3番3110円、3連勝複式1番3番4番480円、3連勝単式1番3番4番7660円、ワイド1番3番330円、1番4番180円、3番4番150円、以上でございます。
第7レースは写真判定となりました。写真判定の結果、1着は1番、2着は3番、着差はビサとなりました。こちらは6番の望月優生選手です。結果的には締め切り直前のオッズ 6-3 というところが 5.1 倍、1番人気となっています。1番4番というところが 6.9 倍、36が8倍、10倍を切るところは3点となりました。こちらが1番の三好圭一郎選手です。シリーズリーダーとなりましたね、今シリーズ。そうですね、しっかりここは勝てるかどうか中山選手次第にはなりますけど ね。今気合も入りました。8レース準決勝戦です。実況でご覧ください。4周競争の発走でございます。競輪アプリウィンチケット杯2日目のアベマ湘南バンクです。競争は第8レースを迎えています。競争種目は A 級準決勝第2組です。距離はバンク4周1625メートルです。それでは対戦メンバーを内から順を追ってご紹介いたします。1番群馬三好圭一郎、2番愛知舘康盛、3番千葉成清隆行、4番埼玉中山博人、5番兵庫後藤祐樹、6番静岡望月優勢、7番宮城鈴木博人、以上のメンバーによる対戦です。息のいい先行型が4人乗りました。初日自力で見せ場十分のレースを見せたこの4人です。中山博人、後藤祐樹、望月優勢、鈴木博人です。激戦模様の第8レース、誰が主導権を握るんでしょうか。発走いたします。構えての号令です。体制完了。号砲になりました。第8レース A 級準決勝をスタートしました。内から1番三好圭一郎上がります。続いて2番舘康盛、5番が後藤祐樹、3番成清隆行、6番望月優勢、外から7番鈴木博人、一番後ろは4番中山博人です。バックストレッチ、1番群馬三好圭一郎前を取りました。ここは中山博人の上昇を待ちます。2番手にいるのは5番車後藤祐樹、兵庫のと後藤祐樹には2番愛知の舘康盛、5番にはまあ中部近畿勢です。4番埼玉中山博人上がっていきます。予選は突っ張り先行を見せました。1番の三好圭一郎が迎え入れます。2周回目に入りました。4番1番はここは関東勢、3番手4番手が中部近畿勢、5番2番、7番宮城鈴木博人は短期の5番手。予選は中山博人を一気に叩いたかまし先行でした。6番新鋭静岡望月優勢は後ろ攻め6番手から動きます。1、2安静売り出し中の望月優勢、予選はしっかりとペースをつかんで逃げ切っています。今日のマークは3番ベテラン千葉の成清隆行、難関勢6番3番ゆっくりと抑えに上がっていく難関勢、4番中山博人はここは6番の望月優勢を突っ張りますか。打掌周回に入りました。6番の望月優勢、さあ叩いていきます、抑えていきます。4番中山博人は内から突っ張るか、突っ張ります。難関で一旦下がったところで今度は後藤祐樹が進めます。5番2番中部近畿勢がジャンでいきました。動きの激しいレースとなっています。6番望月優勢一旦下がってもう一度いきます。難関勢が今度は中部近畿勢を叩きに上がってまいりました。残り1周を今切ったところです。難関で叩いて6番3番、5番の後藤祐樹3番手、4番の中山博人は5番手、その後ろ1番の三好圭一郎です。最終バック6番の望月優勢先頭、バーク3番成清隆行です。2センターから4コーナーに向かっていく5番後藤祐樹が現在まだ3番手、4コーナー回る6番望月優勢先頭、粘る3番成清隆行が抜きました。3番6番です。8レース A 級準決勝、望月優勢が叩いて成清隆行が追い込んでいます。走路は異常なしです。
リプレイをご覧ください。望月雄星に成京隆行、難関勢ワンツースーパースローをご覧ください。3番6番3着に5番の後藤祐樹が入っていますか。3番6番5番あたりです。この後の正式決定までお待ちください。8レースの模様でした。第8レース A 級の準決勝戦ご覧いただきました。成京選手の表情ご覧いただいています。レースはいかがでしたか。そうですね、望月選手が突っ張られたんですけど、もう一回ってっていうところでしっかりまず決まりましたよね。決まりましたね。最終的には成京選手が指しての一着となったでしょうか。決定放送まではお待ちください。バンク内では9レースの選手会が行われています。決定1着3番2着6番3着5番。平塚競輪8レースの払い戻し金額をお知らせいたします。車番連勝複式3番6番310円、車番連勝単式3番6番810円、3連勝複式3番5番6番2720円、3連勝単式3番6番5番7140円、ワイド3番6番240円、3番5番1200円、5番6番1820円、以上でございます。続いては最終9レース、こちらも準決勝戦となっていきます。2着までの選手が勝ち上がり、3着は1名の選手の勝ち上がりとなっています。こちらが1番車の勝瀬選手です。昨日が復帰戦、そして A 級戦が初戦となりましたけれども、しっかり1着で来ましたね、特選。そうですね、この勢いで準決勝も1着っていうところにしたいですよね、はい、そうですね。そして昨日も連携しています2番車の小林紀之選手、人気に押されました。 1.2倍の人気です。準決勝戦です。第9レース実況でご覧ください。競輪アプリウィンチケット杯2日目のアベマ湘南バンクです。競争は最終レース第9レースを迎えています。競争種目は A 級準決勝、距離はバンク4周1625メートルです。それでは対戦メンバーを内から順を追ってご紹介いたします。1番地元神奈川勝瀬拓也、2番静岡小林紀之、3番愛知北野義晴、4番岐阜小浦凪、5番兵庫徳丸康則、6番和歌山石塚圭一郎、7番福島坂口隆、以上のメンバーによる対戦です。3分戦第9レースです。初期特選競争を制した勝瀬拓也、今日も小林紀之マークの競争となります。ワンツーを決めたこの2人、今日も連携します。小浦凪、石塚圭一郎、この2人にもラインができます。構えての号令かかりました。体制完了です。号砲になりました。第9レース A 級準決勝スタートです。ここは4番小浦凪がスタートを取っていきます。2番手から1番勝瀬拓也です。5番が徳丸康則、7番坂口隆、3番北野義晴が上がっていきます。2番が小林紀之、1番後ろは6番石塚圭一郎です。バックストレッチです。
4番ギグのコウラナギが前を取りました。予選競争バッカロのまくりでした。2番手に入る3番愛知北野義春、予選は下岡由紀マークで1着です。中部コンビ4番3番2番静岡小林則樹は3番手に入ります。初日の特選競争を先行しています。その小林則樹を昨日追い込んだ1番勝瀬拓也です。2番1番南関勢、南関勢の後ろに7番福島坂口隆がつきました。2番1番7番です。6番和歌山石塚圭一郎は後ろ詰め6番手から、予選は4番手から足を貯めて直線伸びての2着です。後ろは5番車兵庫徳丸康則、石塚とは前場所松山の予選でワンツーを決めたばかりこの近畿の2人、6番5番です。2周回目の2センター、ここで近畿勢が上がっていきます。6番石塚圭一郎、5番の徳丸康則、6番5番、前段は中部勢です。打賞周回1コーナー、中部勢を抑える近畿勢、4番小浦凪下げました。2番小林則之が3番手に上がっています。2コーナーからバックストレッチ、今日も先行勝負でいきますか。2番の小林則之です。ジャンで前に上がりました。6番の石塚圭一郎スッと下がって4番手、さあ流しているところ、4番の小浦ナインが外から追い上げていきます。追い上げて勢いでそのまま前段叩きに上がってまいりました。中部コンビ牽制する勝瀬拓也、残り潮切っての1コーナー、1番勝瀬拓也が3番の北野義春をどかそうとしましたが、ここはちょっと下がった。2コーナーからバックストレッチ、4番車の小浦ナイン2番手、3番北野義春が自力に転じる、2番手に追い上げる。今度は6番の石塚圭一郎も攻めてきた。 2番車小林の力先頭、後ろはもつねぎみで、先頭は2番の小林の力、踏み直して今先頭ゴールインです。2番3番1番あたり、9レース A 級準決勝、小林の力今日も先行勝負で今日は逃げ切りました。走路は異常なし、リプレイをご覧ください。2センターで後ろはもつれて2番の小林の力に逃げ切りました。2着伸びていくのは3番の北野義春です。スーパースローをご覧ください。小林則之、3番北野義春、勝瀬拓也は3着あたりです。この後の正式決定までお待ちください。9レースの模様でした。第9レース A 級準決勝戦ご覧いただきました。小林選手の表情をご覧いただいています。強いですね。いや強い、小林選手強いですね。番手にね、小浦選手のラインが入りましたけど、そうですね、小浦選手仕掛けてきたのを合わせて番手に入ったところで、北野選手もこう自分から踏んでいく形なんですけど、それすらも合わせて押し切るっていう、すごい強かったですね。では放送です。決定、1着2番、2着3番、3着1番。平塚競輪9レースの払い戻し金額をお知らせいたします。シャバン連勝複式2番3番790円、シャバン連勝単式2番3番1230円、3連勝複式1番2番3番350円、3連勝単式2番3番1番3730円、ワイド2番3番210円、1番2番120円、1番3番160円、以上でございます。